それが何なのかは僕には分からず、言葉にすることもできなかった。ただそっと息を潜め、みんなと目を見合わせてうなずくばかりだった。華やかさを競うようにひしめき合うネオンも、行き交う群衆も、全部が嘘の透明なフィルター越しにあるみたいで、不安で叫び出したくなるように、でもこの静けさを破ってはいけないように、そんな気持ちにさせられた。僕らの大人たちを追い越したのさ。一人がそうやって笑い出した。一番でかい音出します。